初めましての方も、お久しぶりの方も、本日はご参加いただきありがとうございます。ご紹介にいただきました、斉藤愛と申します。本日はポルトガルから参加してます。現在サーカス学校に行っておりまして、本当はライブでツアー、携帯でこう動画を流せるといいんですけど、現在ちょっとコロナの関係で学校がお休みでして、ちょっとそれができないので、ここ何ヶ月か撮りためたサーカス学校でどんな感じのことをしているかっていう動画をですね、ちょっとましこうかなり縮めて1分ぐらいの作ったので、最初にそれを流せたらなと思います。しゅんさん、お願いします。はい。では動画の方を流します。ちょっとキレキレになるかもですが、見ていただけると嬉しいです。では、音をですね。はい。では流します。ありがとうございます。ありがとうございます。ちょっと画質が悪かったので申し訳ないんですけど、あんな感じでいろいろ毎日体を動かしてやっております。ね、早速あれですか、プレゼンテーションの方に行っても大丈夫ですか？はい、もちろんです。今日はこの後、こういった動画を、皮切りにですね、愛さんのプレゼンをして、その後、僕の方から、2つですね、2、3質問させていただいた後に、皆さんの Q&A を取っていただくような時間を取ろうと思っています。8時半くらいをめどに、残り1時間くらいですね、一緒にお楽しみいただければと思っております。はい。では、スクリーンシェアします。どうした？すみません、ちょっと変なとこ押しました。少々お待ちください。すみません、少々お待ちくださいね。もしあれだったら僕の方でバックアップしましょうか。お願いしてもいいですか？わ かりました。すみません、ちょっとやってた、ギリギリまでやってた。そうですよね。ちょっとね、時間、回線がね、あるんで、じゃあ僕の方から、ちょっすみませと、ん、お願いします。次のスライドを見せてほしいときは次へと、答えてください。はい。こちらです。では、お願いします。見えてますかね？愛さんが共有を解除していただいた上でやるとできるのかなと思います。愛さん、聞こえますか？愛さん固まっちゃいましたかね。愛さんがフリーズしちゃった？ まさかいの？ 愛さんがフリーズするというまさかの事件が起きている。や、まあ大丈夫ですよ。全然全然。で、今、
このと、チャットに書こうと思ってたんですが、今回の愛さんのお話の後で皆さんから頂戴した質問を回答する時間を設けております。なのでもしもご質問がすでにありましたら、事前にチャットの方にこの愛さんのプレゼンを聞いた上での質問であったりだとか、もうすでに持っていたらその質問を事前に書いていただけると、私たちが後で拾ってそれを愛さんに投げかけたり、あと私も、私秋も、その杉山俊さん、俊さんもフォルケの経験がありますので、そちらの上でご回答しようと思いますのでご安心くださいませ。でもう一点、一つ、まあ、事前にお伝えした方がいいかなと思うところが、一応現在のこのイベントを録画させていただいております。理由を事前に説明すると、本来このフォルケに行きたいと思われてイベント参加されたかったけど日程的に合わなかった方たちのために YouTube への投稿を考えております。それなので一応編集はするつもりなんですが、念のためもしも顔が映るのが嫌などありましたら、この画面をちょっとシャットダウンしていただく、または名前も嫌であれば名前も変更していただく形の方が、まあ、ご安心かな、ご安心していただけるかなと思います。もしも大丈夫であればそのまま継続的に他を写していただいて名前いただいた方がこちらとしても親近感が湧きますので、あとどういうふうに感じていただけるかなって、やはり運営側も不安な部分はありますので、そのありがたいなと思います。なのでチャットへの質問の記入と、あと YouTube への投稿を踏まえた上でのインタビューのご参加よろしくお願いいたします。はい、愛さんお帰りなさい。すいません、申し訳ないです。なんかパソコンがちょっとバグっちゃったので携帯から今入ってます。お、はい、大丈夫です。今大丈夫ですかね。これで多分終わりまで持つと思うのでよろしくお願いします。はい、では画面共有しますね。はいはい、どうぞお願いします。はい、そうですね、今回は去年の1月から6月にデンマークのミュージカルシアターフォイスコーレン、ホークハイスクールっていうところに行っていたんです。で、今回はそちらでコンテンポラリーサーカスについて勉強してたんですけど、その経験ですとか、私が習ってた、まあ、コンテンポラリーサーカス自体がとても珍しい、まあ、分野なのかなと思うので、まあ、そのサーカスの経験ですとか、まあ、向こうの学校に留学して変わったこととか、今につながる何かみたいなものをお話ししていけたらいいかなと思います。よろしくお願いします。じゃあ次のページお願いします。はい、で私が行ってた学校なんですけれど、こちらにちょっと軽く説明文を書いているのでこちら読ませてもらいますね。でコペンハーゲンから、まあ、電車とバス乗り継いで4時間ぐらいかかるんですけど、南ユトランド郡って言いまして、どちらかというとドイツの国境に近い感じですね。なのでドイツにはまあ車で1時間ぐらいで行けちゃうところなんですけど、コペンハーゲンに行くよりドイツに行く方が近いですっていうところ で結構田舎だったんですけど、そこの学校に行っていました。で、まあ、名前がそのまま表してる感じなんですけど、基本的には音楽と演劇を勉強する学校で、今はちょっとなくなってる科目もあるんですけど、私が行ってた当時は音楽、演劇、コンテンポラリーダンス、サーカス、あと声楽、音響、電子音楽のこの中から選べました。で、こちらはメインの科目だったんですけど、メインの科目だけを集中してやる特務あれば、他にサブの科目で、例えばフェミニズムとか、インプロバイゼーションっていう脚本なしでもう本当にそこに行って即興でやるっていう即興演劇ですとか、あとランニングっていうひたすら走るのとか、ヨガみたいなのとかもあって、その中から好きなものを組み合わせて習える感じですね。で、私が滞在してた昨年の1月から6月の間は本当に国際色が豊かで、今までの学校の歴史の中で一番インターナショナルだったって先生たちもおっしゃってたんですけど、多分国籍で言うと16国籍、17、20ぐらい、ものすごいいろんな人がいて、もう本当に多国籍でしたね。で、学校によってフォークハイスクール、デンマークのこのフォルケハイスクールによってですね、結構、
なんて言ったらいいんですかね、熱度みたいなのがちょっとずつ変わってくると思うんですけど、ある学校によって私ここしか行ったことがないんですけど、ここの学校はもう本当に日本っていう専門学校みたいな感じで、行ってる生徒のモチベーションがみんな高くて、私はその当時はサーカス学校に進学したかったので、それで毎日頑張ってたんですけど、他の友達とかも音楽学校に入学したいとか、音楽を食べていきたいとか、そういう感じでやってる子が多かったので、行ったら結構レベルも上がるしっかりした学校です。次のページお願いします。ですね。で、結構聞かれるんですけど、なんでフォークハイスクールに、今からすいません、フォルケって短く言わせてもらいますね。なぜフォルケに行こうと決めたのかっていうことを結構聞かれるんですけど、3つに分けてみました。1つ目は失恋ですね。まあ、ベタやなって思われたかもしれないんですけど、その前にちょっと付き合ってた人がいて、で、それが終わってしまって、で、自分で考えることが結構あったんですよね。なんか本当に何がしたいのかなと思って、あとは、その誰かと付き合ってた時は、なんですかね、付き合ってた人が、外国の人だったっていうのと、あとはその初めて付き合う人だったっていうのがあって、もう経験は全然ないわ。もうなんか自分の感情もぐちゃぐちゃだわで、結構大変だったんですよね。で、なんか当時その留学先、そのデンマークに行く前にイギリスに語学留学してて、で、その留学先で会った人だったんで、その時の語学力ももう本当になんか、今に比べると全然だったんで、初めて住む海外っていうので結構不安とかもあって、で、それで頼りすぎちゃってたっていう、依存しすぎちゃってた、言い方悪いんですけど、っていうところもあったんです。で、なんかそれを抜けた後に、自分の足でちゃんと立っていくには、なんか本当に自分がやりたいことをやった方がいいんじゃないかっていう理由で失恋が1ですね。で、ナンバー2のパフォーミングアートに対する憧れ。っていうのがあるんですけど、今回参加してくださった方、多分私の略歴みたいな感じのを読んでくださったかなと思うんですが、私、小学校卒業した後に、公立の中学校とかに行かずに、福井県の田舎で共同生活をするコミュニティに入って、畑とかをやってたんですね。で、結構私の人生、田園一色で畑、有機、そういうことばっかりやってたんですけど、同時に本もすごく好きで、物書きになりたいなとか、あとはその芸術に対する憧れもすごくあって、何かを表現することで物を伝えられる人にもなりたいなと思ってたんです。でもなんかその俳優になるとか音楽家として生きるとかダンサーとして生きるとかっていうのって結構芸能人になるみたいな感じで非現実的だなと思って、それまでは全然挑戦してなかったんですけど、なんか本当にやりたいことって考えた時に、なんか人生一度しかないんだったらやるしかないなと思って、そうですね、決めた感じです。で、ナンバー3が、フォークハイスクール、フォルケをそもそも、見つけた理由が、友達が Facebook で、そのフォルケに書かれてた記事をシェアしていたんです。で、それを読んで、それまでは全然知らなかったんですけど、ものすごい衝撃を受けまして、ちょうどその失恋とかと重なってた時だったので、自分のため、人生のための学校っていうのがあるんだっていうことに、もう本当に本当に驚いたんです。それまで日本の学校にそんなに行ってなかったので、なんか結構学校イコールつまらない場所みたいな感じの、私の中で勝手に方程式が出来上がってて、なんかそれをもしかしたら別の面が見れるんだったらなと思って、こんな感じの理由でフォルケに行こうと決めました。次のページお願いします。すいません、皆さん。私結構早口なので、もし早くなりすぎちゃってたら、遠慮なくおっしゃってください。速度を落として喋りますので。はい、わかりました。今のところ全然完璧です。大丈夫ですか？よかったです。大丈夫です。では、渡航中の印象的な体験をお伝えしていけたらなと思うんですけど、なんといっても最初はサーカスですね。サーカスの学校って、サーカスの学校にもいたりすると、実際どうなのって結構日本の友人に聞かれるんですけど、これを説明するので、私一番いいなっていうのは、体育の授業あるじゃないですか、学校で。体育の授業の激しいのを一日中やってる感じですね。もう本当にノンストップで、休憩もあるんですけど、もう本当にノンストップで体育をずっとやってる感じです。ね。
右側の写真があのヘッドスタンドって言って頭で倒立をしてるんですけど、これは私、学校がデンマーク、そうですね、ちょっとコロナの話になっちゃうんですけど、昨年1月に渡航して、で3月のにデンマークもコロナがすごいことになったんですね。なのでデンマーク中の学校が閉鎖するっていうことになって、当然フォルケン、私の行ってた学校も閉鎖することになったんですけど、国内の生徒は、家に帰る場所があるんですけど、外国から来てた私たちみたいな生徒も結構いたので、そういう人たちにこの状況の中帰れというのは酷だろうということで、なんかそのフォルケ委員会みたいなのがデンマークにあるんですね。なんかそのお偉いさんたちが話し合ってくださって、で、うちの学校の校長とかも、放り出すことはしないみたいな感じでおっしゃってくれて、で、結局、デンマーク人の生徒は全員家に帰らなきゃいけなかったんですけど、外国人の生徒が全員学校に残ることになりまして、最初60人ぐらいいたんですけど、半分ぐらいが学校に残って、ロックダウンが3月の半ばから多分5月末ぐらいまで続いてたんですけど、その間は本当にそうですね、外国人の生徒だけで。やってました。で、その期間に行われ、その期間に、何もやる、だからといって何もやらないのはちょっとあれだなっていうことになって、Zoom プラットフォームを使って結構ライブストリーミングをやってたんですね。で、ある日、ある時に、みんなで、じゃあみんなでなんかこう、自分の持ってるもののプレゼンテーションをしようっていうことになって、で、私のサーカスのそうですね、デビュー作品がこちらになります。動画なんですけど、ちょっと長いので、今回は写真だけで伝えしてます。ちなみに音楽も使ったんですけど、この時は世界の終わりのサザンカを使いました。なんか自分の将来に向かって何かしたいなとか悩んでるとか、そういう葛藤みたいなのを詰め込んだ感じの作品になってます。で、左側のはなんかみんなで、そうですね、その時サーカスのサーカスのクラスには6人いたんですけど、なんかみんなで盛り上がって、でパートナークラバティックをやってるところですね。次の写真お願いします。はい。で、さっきのショーでちょっとだいぶ話しちゃったんですけど、コロナの影響でいろいろ予定されてたことが変わってしまって、どんどんなんですか、それに変化に応じて変えていかなきゃいけなかったことが結構あるので、それについて。でも結構そうですね、今コロナってどこでも、もう本当に切っては切れない感じになってるんですけど、私個人としてはデンマークに行ってた時に、そのコロナで大変だったっていうことはあまりなかったんです。なんでかと言いますと、学校にそもそもそのまま滞在できたのと、あとは結局その外にいてもコロナだからできないことが、結構家にずっといなきゃいけなくて、周りの人と会えないっていうことがあったと思うんですけど、何分、フォルケって寮生なので、毎日、そこの中の限られたコミュニティなんですけど、自分以外の誰かに絶対会えるんですね。で、それはすごくいいなと思いました。あと、結構人数が少なくなったことで、前より、その一人一人の、距離感が結構密度が濃くなりまして、で、私もそのロックダウンになったから、ロックダウンになったから、仲良くなった子たちも結構いて、逆に言うと、それが起きなかったら、今ここまで仲良くならなかったなと思うので、そうですね、今コロナいろいろあるんですけど、私にとってのデンマークでコロナ大変だったって聞かれた時には、あんまりそうじゃなかったなっていう感じです。で、あと左側の写真なんですけど、これちょっとあまり見えないかもしれないんですけど、ちょっとふざけてギャグなんですけど、これビールでコロナっていう題名なんですよね。なので、ちょっとダジャレでこれを飲んだらコロナになるみたいなバカなことをやっていました。で、右側の写真なんですけど、学校に委員会がありまして、で、私、学校の食事があんまりというか全然おいしくなかったんですね。他の学校とかに比べたら結構レベルが低かったみたいで、多分お金とかの関係で結構あるんでしょうけど。で、なんか委員会を私がその、なんでしょうね、クッキング、調理クラブみたいなのを作って、毎週日曜日、生徒だけで料理を作って、夜ご飯それを提供するみたいなのをやったら、ものすごく好評で、日曜日はみんな今日食堂に来て食べるみたいな感じになりました。これもコロナの間ずっとやってたので、本当に、最初に立ち上げるときは、もうみんなが本当に好きなことを言うので、まとめるのが大変だったんですけど、挑戦してよかったなっていう感じです。次の写真お願いします。
はい、では3、ナンバー3がボーゴー。これ私ちょっとデンマーク語の発音が合ってるのかわからないんですけど、ボーゴバと言いまして、日本語で言うと班活動っていう意味ですね。どこの学校でもあるのかちょっと謎なんですけど、何人もいるので、この班は基本的に科目ごとに分けられるのではなくて、まあ、居住地区でもうランダムに決められるんですけど、学校基本的にフォルケはホテルではないので、生徒が自分で掃除しますし、料理お昼ご飯が出るんで、お昼ご飯と夜ご飯の時はお皿を並べたりとか配膳したりとかっていうのも生徒の仕事になってきます。で、まあ、人数が多いのでそれをみんなでやっちゃうと大変なので班があるんですけど、このボーゴーバーはちなみにその掃除とかをするだけの班ではなくてですね、私の学校では毎週火曜日班ミーティングみたいなのが毎朝ありまして、毎週火曜日ありまして、その時だけは食堂から朝ごはんを持ってきて食べながら話しててもいいし、なんならまあ寝ながら聞いててもいいよぐらいの感じでみんなでいろいろ話すんですけど、私の時は班のメンバーに結構恵まれたっていうのがあって、でボードゲームとかをしながら結構人生観とか結構深い話をみんなでしてたんですね。なんかデンマークのそのカードゲームが結構面白くて、名前ちょっと忘れちゃったんですけど、サイコロを振ってその答えていく感じなんですけど、質問の内容が例えば自分が親になった時に子供にどうなっていてほしいかとか、そういう感じの一行では答えられない感じのやつなんです。でそれをみんなで順々に答えていくことで、なんとなくみんなお互いのことを深く知って、でなんかこうつながりが深くなっていた感じですね。でこのボーゴーバーも他にもありまして、毎日お昼、平日ですね、月曜日から金曜日、お昼ご飯を食べた後に伝達事項とかを言う時間があるんですけど、伝達事項を言った後にその日の班当番の中から1人プレゼンテーションをするんです。まあ5分から10分の間で何を話してもいいんですけど、自分の好きな音楽の話をひたすら語り続けてもいいし、自分の今までの人生を面々と語ってもいいんですけど、でそういう感じの、それもすごくいいなと思ってて、なんか表面的じゃないその人の良さを知れるみたいなのがあっていいなと思ってます。でその後にみんなで、多分どこの学校行ってももらうんですけど、フォルケの何ですかね、賛美歌帳みたいなやつの中から曲を選んで、デンマークの歌を聴いたのは後にも先にもあれだけですね。でそれをみんなで合唱するという形になります。次のページお願いします。はい、で留学を経て得たもの、その1、サーカススキル。まあこれはちょっと当たり前っちゃ当たり前なんですけれど、学校にそのデンマークに留学する前の私は田舎暮らしをしてたことがあるので、まあ、基礎的な自分の筋力とかあるだろうと思ってたんですけど、本当に全然でしたね。腹筋がもともと全然なくて、周りの子みんな腹筋めっちゃできるのに私だけできなくて、あと腕立て伏せも全然できなくて、本当にやばいなと思って、朝昼夜と毎日10回ずつなんかも暇さあればやってて、だいぶ伸びました。あとは、そうですね。今、メインでやってるのが、倒立なんですけど、倒立のスキルが上がりましたね。ね、サーカス、他にもデンマークの学校では結構、いろいろやってたんですけど、私の先生がジャグラーで、トラピーズって言って、空中ブランコですね。空中ブランコをメインやってたので、主に、ジャグリングをめちゃめちゃやってました。今ちなみにしゅんさんからコメント来たんですけど、倒立が何分ぐらいできるのか気になるっていうことですね。いい質問ですね。私まだまだ初心者なので何分までもいかなくて、今までの最高で多分13秒ぐらいですね。これは結構大変です。コツをつかむとあれなんですけど、今学校でうまい子とかだと本当に何分もいけます。次のページお願いします。友情、これですね。私もフォルケに行くのは何かっていうと、もう本当に人を会うためだって思うんです。結構人生において
大事なのはやっぱり人かなと思うんですけど、まあ、なんでかと言いますと、私の場合は特に特殊だったっていうのもありまして、学校がコロナの影響で閉鎖してた間に、もう本当に限られた人としか毎日会わなかったんです。で、その中で友達と話す時間も増えまして、10時間も必然的に増えたので、毎日会って話して、その自分の人生のこととか、あとはそうですね、自分が悩んでることとか、まあ、結構その通り一遍じゃない話とかをやってたんですけど、この一番右下の写真を見ていただいたら、なんかティーポットがやたらにあるなっていう思われる方もいらっしゃると思うんです。で、私たちお茶会をひたすらやってまして、コロナのロックダウン中、学校の部品、演劇の備品の中からティーポットをちょっと失敬してきて、お茶を5種類ぐらい作って、で、お菓子を食べながらお茶を飲んで、ひたすら人生とか、人生とか、あとは学校なのでね、ゴシップですとかをやっております。ゴシップとか、そうですね、もう本当に誰と誰が付き合ってるとか、誰が誰のことを好きだとか、まあ、そういう感じのことを話しておりました。で、私、友情、ちょっとここからは結構個人的なことになるんですけど、最初、学校が始まった時に仲良かった友達がいたんですね。で、その4人グループだったんですけど、男の子2人で、女の子2人で、で、その男の子2人が、もう1人の女の子、1人の、私じゃない方の女の子をどっちも好きだったんですよ。で、なんか、ものすごい四角関係の中に私1人いて、で、その2人の男の子は、その、もう1人の女の子の、に、まあ、なんて言うんですか、気に入られたいとか、自分のことを見てほしくて、ものすごい、その子にばっかり喋ってたんですね。で、私、なんか、ずっと考えてたんですけど、なんで私ここにいるんかなと思って、めっちゃあてまやんと思って、で、それですごい悩んでたんですけど、コロナがちょうど勃発して、で、そのことをこの初めてのお茶会の時に、これが一番右下の写真が初めてのお茶会なんですけど、たまたまお茶会に、お茶会にですね、呼んでもらって、で、そこでそれを暴露したら、なんか私、暴露してみんなに聞いてもらってたら、あ、なんか別にそれだったら別の人と話し出してもいいのかなと思って、で、その後彼らのお茶会に参加するようになって、ものすごく仲良くなったので、友情は本当に大事だなと思います。次のページお願いします。はい、対話を通しての人間的な成長。これですね。人に話すときって、私の場合は人に話しているようで、意外と自分の意見を整理してるなっていうところがあるんですけど、私の場合は特に、お茶会で友達に、その自分の、そうですね、その時は友情のことについて悩んでたので、友情のことについて話したりとかしてるうちに、もう本当にどんどんなんか自分の中で、目に見えて変わるわけじゃないんですけど、どんどん変化がありまして、あと、この同じ時期に、私、自分が HSP だっていうことに気づいたんですね。HSP ってちょっとまだご存知でない方のために、簡単に説明すると、ハイリーセンシティブパーソンっていうのの頭文字でして、日本語で言うと、まあ、ものすごく繊細な人のことですね。他の人だと見過ごしてしまうことですとか、まあ、あんまり気にしないこととかをいちいち拾い上げて、考えてみたり、ちょっと傷つきやすかったりするっていう性質なんですけど、で、それに気づくまでは結構私、なんでこんなにすぐ泣くんだろうとか、なんでこんなに私傷つきやすいのかしらとかっていうことでずっと悩んでたんですね。でも、その、ちょうど HSP だっていうのを気づいたのが、コロナ、ロックダウン中だったんですけど、で、そこから少しずつなんか、自分に対する、自分に対して、完璧でなくてもいいんだっていうふうに思い始めて、で、そこがすごく大きな気づきだったなと思います。で、こういう話とかも友達と共有してたりして、で、結構私の、お茶会のグループの中からも、5人仲いい子いるんですけど、5人中3人、私入れて3人が、まあ結構繊細、HSP かな、繊細かなっていう感じなんで、私にとっては本当に話しやすいし、居心地もいいしっていうことで、大事な気づきだったなと思います。で、このどこへいても自分でいることの大切さを学ぶっていうことなんですけど、
まあ、なんか結構あの歌とかでもなんかどこでいても自分でいるのは大切さみたいな感じで歌ってたりとか本に書かれてる方とかもたくさんいらっしゃると思うんですけど、これは本当にめちゃくちゃ大変だなっていう思うんです。あの自分でいることっていうのがその定義なんですけど、そもそもその場所によってあの日本と海外によっても変わってくると思いますし、その自分が置かれている状況によっても変わってくると思うんですね。でその中で私が気づいたのが、その今いる中で自分が一番心地よいと思う自分が結局自分でいる、その自分でいることの大切さっていうのにつながるのかなと思います。次ページにお願いしてもいいですか。はい、という感じであのデンマークの学校について語ってきたんですけど、ちょっとここからはあの今やってることポルトガルの学校のことですとか最近携わってるプロジェクトについてちょっと簡単にあのご説明させてもらえたらなと思います。で現在いてるであのポルトガルのサーカス学校なんですけど、こちらはどちらかというと予備校みたいな感じで、私のいてる学年が次の上の本当にプロフェッショナルな学校に進む専門なんです。なのであの名前がテクニカルイヤーって言うんですけど、あの本当にその名前の通りで、芸術クリエーションとかはあまりやらなくて、どちらかというとあの技術を伸ばすっていう感じ の, あの学年なんですね。なのであの私たちもあのアクロバットとかであのバック転をめちゃくちゃ練習したりとか、それこそ倒立をたくさんやったりとかします。あと他にやってるのはあのエアリアルと言いまして、天井からあのシルクですね、あの大きい布を垂らしてそれを登ってなんかいろいろするのですとか、あとはちょっと今日写真ご用意できてなくて申し訳ないんですけど、あとはそうですね、あの先ほど動画でもなあの出てたと思うんですけど、玉乗りみたいな、あれはバランスの授業でやるんですけど、玉乗りですとか綱渡り、そういうこともやりますし、コンテンポラリーダンスだけじゃなくてクラシックバレエとかもやります。あとは演劇もありますし、で学校が9時から5時半までなんですけど、5時から5時半の間は毎日フレキシビリティと言いまして、あのストレッチを必ず行っております。でのサーカスを始めるまでは知らなかったんですけど、運動した後はもう必ず絶対あのそうですね必ず絶対あのふえー、っとちょっと待ってくださいね、フレキシビリティ、柔軟をしていただきたいなと思うんです。あの体がどれだけ強くてもあの柔軟な体でないと結局怪我にも巻き込まれやすいですし、かといって私めちゃめちゃ体柔らかいんですけど、体が柔らかすぎてで逆にあの体の強さ、まあ、筋肉とかがないとそれはそれであの事故の原因にもなるので、結局はあの柔らかくて目指すのは理想なのは柔らかくてあの筋肉もしっかりある体だと思うんですね。なのであの余談なんですけど、例えばサッカーをされたりとか、休日に野球とかでめちゃくちゃ腕の筋肉を使われたとかは、必ず腕とかをストレッチするようにしてみてください。そうすると次の日 の, あの筋肉痛とかにもだいぶマシになりますので。で、学校の話はそんな感じですね。この真ん中の写真を見ていただけたら分かると思うんですけど、みんななんか Zoom のリン、Zoom のこれはスクリーンショットなんですけど、いろんな国のあの国旗の中でいろんな人がいるという感じでして、これは私が4月に参加した、国連の議事会議のプロジェクトですね。これは世界中から学生が集まって、で実際に国連でアンバサダーの方がどういうふうなことをしているかっていうのを体験するプロジェクトなんです。で一人一人が国をですね代表して喋るんですけど、これ代表なので自分が出身の国、自分の出身の国ですとか、あとは自分が住んでる国、私の場合ですと日本出身なので、まあ、日本の代表として喋るっていうことはないです。公平性を期すためだと思います。で私が参加した、私はエクアドル代表で委員会、協議会振り分けられるんですけど、私が行ってたのが人権委員会だったので、でそこでテクノロジーがそうですね、テクノロジーの社会の中で、いかにプライバシーを守るかっていうものすごく難しい話について話し合いました。で
会議自体は5日間あったんですけど、Zoom ですね。最初に自分の国が思っていることをどんどん話していって、最終的には、レゾリューションペーパーといいまして、具体的に、これは本当の国連でもやってるんですけど、まあ、具体的にじゃあみんながどうしたら、どういうふうに解決していけるのかみたいな策を書くんですね。まあ、私たちが書くというよりは、いろいろ読んで、勉強した資料の中から、ちょっとずつ持ち出してきた文章で、テンプレートがあるんですけど、そこに埋めて、で最終的にはそれがいいなと他の国が思ったら、みんなで選挙し、投票して、で、投票をパスしたら、それが本当の、まあ、あれですね、みんながこれをフォローし、みんながこれをフォローしたらいいよっていう感じの案になる感じです。すいません、ちょっと日本語と英語がぐちゃぐちゃになる時がありますが、ご容赦ください。で、このプロジェクトに参加した理由は、私はもともと結構内気なので、人前で話すのとかは苦手なんです。で、このプロジェクトは特に英語だったので、本当にどうしようかなと思ったんですけど、すごく面白そうだなと思ったのと、あとは、このウェブサイトを見たときに、世界を変えたいとか、何かやりたいことがある人には絶対いいっていうふうに書かれてあったので、それだったら参加してみようかなと思ったんです。で、結構なんか私が見てた感じだと、英語のレベルはみんな本当に高くて、しかも話してる内容がまた難しかったので、ちょっと途中からお経を聞いてるような感じになった時もあるんですけど、本当に参加してよかったなと思います。でここで知り合った友達とかでも今も結構連絡を取っておりまして、一人の北アメリカの国の名前をちょっと忘れてしまったんですけど、キューバのあだあたりですね、その子から来てる子とかとは今でも連絡を取ってまして、で彼女は友人と環境に関係するNGO を立ち上げるって今頑張ってるみたいで、そんな感じで今でも刺激をもらっています。で、私なんですけど、この4セカンズって書かれてるロゴがあります。国産オーガニックの固形シャンプーブランドの立ち上げを今、日本の友人とやっておりまして、そうですね、固形シャンプーっていうのは、まあ、主流の液体のシャンプーではなくて、本当に石鹸状なんで、シャンプーもコンディショナーもちなみに石鹸状なので、まあ、プラスチックを使わないので、あれですね、使い捨てプラスチックを減らすという目的ですごくいいかなと思うんです。個人的に2018年ぐらいから使っておりまして、で日本でも結構最近よく見かけるようになってきたんですけど、まだニュージーランドのブランドとか、あとは海外のブランドで輸入品が多くて、でなんか待てど暮らせど日本製のが出てこなかったので、今はちなみに1社だけあります。ただそこはオーガニックで作ってるわけでもないので、で、個人的に私が買うときはオーガニックのものを買うようにしてるんですけど、で、それだったらもう自分で始めちゃった方がいいのかなと思って、私の友達がマーケティングを勉強してる子なんですけど、その子も起業にずっと興味があって、で話をしてたら盛り上がって、でじゃあやるかっていうことになって今始めております。まだ実際に化粧石鹸とかを作ってくれる取引先の会社とかと今まだ問い合わせ中なので、実際に商品はできてないんですけど、来年の4月ぐらいをめどに販売できたらなと思ってます。ちなみにウェブサイトもありますので、一応今まだウェブサイトを作ったばかりなので、Google 検索かけてもそんなに出てきにくいんですけど、固形シャンプー4セカンズって打ったら出てくると思います。ちなみに4セカンズでインスタグラムをやっておりますので、もし気になる方は覗いていただけたらなと思います。はい、私のプレゼンテーションはこんな感じですね。次のコーナーに移っていけたらなと思います。はい、ありがとうございました。まあ、僕はちょっと割とですね、聞きたいことたくさんあるなと思ってて、何個か質問していきたいなと思います。で、今から、はい、皆さんちょっと僕の方から質問した後に、皆さんからの質問タイムという形を取ってクロージングになるので、ぜひ私たちの話とか聞きながらですね、皆さんの質問したいことなんとなく考えておいてもらえればなと
思っています。でまずじゃあ最初に、お話を聞いてて思ったんですけど、なんか途中で一言なんかの私そんなに人前で喋るのが得意じゃないみたいなことをおっしゃってましたよね。言いました言いました。愛さんがなぜその今そのフォーセカンズだったりとかそういう何て言うんですか起業しようとか ましてそのオンラインのイベントに参加されるということでその自分が活動的になったのかっていうすごい気になったんですけど、なんかそこってフォルケの体験と関係したりします？あ、そうですね、あの人前で話すっていうことにあの緊張するけど自分できるんだっていう自信を持ち始めたのがあのフォルケのあのでお話ししたと思うんですけど、あのお昼ご飯を食べた後にその班の人が一人プレゼンテーションするっていう機会がありまして、で私その時にその今日話したみたいなお話ししたみたいな感じのことでその今どうしてフォルケに来たかとそれまでやってたあの自給自足の暮らしとかそういう話とかをしたんですね。そしたらものすごいあの結構あの学校私たちの学校、まあ、小さかったのもあると思うんですけどのみんなあのその人によって話が結構深いので、なんかあのそうですね、中にはなんか泣くほど共感してくれたりとかする子もいるんですけど、私の時はなんかで私その終わった後にあの日本のカントリーロード耳を澄ませばの歌を歌ったんですね。なんかあの、まあ、どうせだったら日本の歌でも 歌おうかなと思って、あと日本語だったらあの上手いか下手か多分みんな気づかないだろうなっていう感じで歌ったんですけど、でその歌った後あの私のプレゼンテーションが終わった後にあのみんながあのスタンディングオベーション立って拍手をしてくれたんですね。でそれが初めて でものすごいあの嬉しかったんです。私の話したことが誰かに伝わってでこんなに歓声を受けるんだっていうすごい喜びと自信につながって、でそこからその人の話すっていうことにすごい興味が出てきたんです。であの今回のオンラインのイベントですとかそのこの間の国連の会議とかに参加しようと思った形です。なるほど。いやそうなんですね。実はあの愛さんは今までこのずっと何回もあのホイスコレのイベントやってるんですけど、唯一愛さん側から今回オファーが来て、私ぜひ私の体験語らせてほしいっていう風に最初に問い合わせ来たんですよね。一番今までで言うとちょっと異例のタイプのゲストさんなんで、まあ、それも相まってこうどうしてそんなにアウトプットが上手になったのかなみたいなことすごい気になって聞いたんですけど。あ、そうなんですね。ありがとうございます。じゃあちなみになんですけど、ちょっと女性陣も多いですし、ちょっとあの恋愛の話、あの例えば全然大丈夫ですよ。そこ前に失恋されたっておっしゃってたじゃないですか。はいはいはい。で僕の友人でもあのそれをきっかけにちょっと渡航しましたみたいな人実はいるんですよね。結構いらっしゃいますよね。なんかいますよね。いますよね。サイトを見てると結構なんか失恋したから人生を変えたくてみたいな、なんか結構こういうかあのこういう理由で渡航するみたいなのを見てると結構失恋って上位にあるなって思いますね。なるほど。日本人の場合ですよ。日本人の場合ですよ、はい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 、デンマーク人の子はちょっとわからないですけど。なるほど。それは結局じゃあ失恋をして渡航したと。で実際行ってからどれくらいでなんていうんですか、そういう実際の自分の気持ちって整理ついたりとか、なんかどう それに紐づくなんか体験とかありますか？何かがきっかけで吹っ切れたりとか前向きになれたとか、そういうのあります？あれですね、あの実はもうあの行く前には全然吹っ切れてたんです。あの学校探してた時に失恋してちょっと落ち込んでて、であの、まあ、行く前には全然吹っ切れていたんですけど、そうですね、で行ってからも、まあ、全然吹っ切れてて、結構なんか周りであのあれですね、ゴシップとかいろいろ誰と誰がくっついたみたいなのがすごいあったんですけど、まあ、自分にはあんまり関係ないなと思ってたんですけど、まあ、あのそうですね。でも私もあの個人的に仲良くなったこと、まあ、あのそこデンマークで仲良くなったこと少し付き合ってたんですけど、あの日本に帰ってからも付き合ってたんですけど、日本に帰ってからも付き合ってたっていうか、まあ、あの国際恋愛なので普通にあのメッセンジャーとかで話す感じの付き合うなんですけど、付き合ってたんですけど、こっちのポルトガルに来てからサーカスの方が面白いなっていうことに気づいてしまって、ちょっと今他の人のことまでそんなにあの興味持てないなと思って、それでちょっとあのお別れしました。サバサバしてますね。なるほど。でもなんかそのあれですね、すいません、なんかサーカスの方が好きだから別れるみたいなのを結構なんか誰にもと結構あの友達にあまり理解してもらえなくて、でなんかサーカス学校の友達にそれを言ったら、なんかみんなが口を揃えて言ってたのは、なんかそれはサーカスの方が面白いに決まってるじゃんみたいな感じで言ってくれて、あ、嬉しいと思いました。恋愛よりサーカスが面白いっていうのが公認、そうですね、なんかサーカスの方がなんかそうですね、
恋人かサーカスかって言われたらそれサーカスに決まってるじゃんみたいなことみんな言ってましたすごいな、サーカス熱半端じゃないですね。サーカス、そうですね、サーカス面白いので。なるほどですね。ちなみに、愛さんがいた学校では日本人は一人だけですか？あ、そうです、私が行ってた学校は、はい、日本人一人だけでした。日本語を喋れる子が一人いたんですけど、その子は香港出身だったんですけど、日本に高校の時留学してたんです。で、日本語はペラペラだったんで、たまに日本語で話してました。ただなんか2人とも英語練習したいっていうのがあって、ずっと英語で喋ってました。あ、なるほどなるほど。なんかデンマークに渡航するフォルケに入る前に行ってみて、まあ、いいことばかりじゃなかったと思うんですよね。で、実際私も、まあ、昨年行っていろいろやっぱり自分の思ってたことと違うことっていうのが起きてきて、まあ、それに対してどう考えていくかみたいなことも大事だと思うんですけど、愛さんの体験の中で行ってからすごくびっくりしたこととか、実はこんな苦労があったって話をちょっと聞いてみたいなと思うんですけど、どうですか？苦労があった。でもあれですね、食事ですね。結構デンマークとか北欧はエコが進んでるので、使われる食材とかも結構オーガニックのものが多いと思うんですけど、うちのが行ってた学校も結構そういうのは使ってたと思うんですけど、何ですかね、バラエティがあんまりなかったのと、特にロックダウン中はデンマークの生徒が帰ってしまったっていうので、多分予算もすごくな、予算が本当になかったんだと思うんですね。で、なんかほぼ毎日同じものを食べ続けて、で、それは本当に辛かったですね。私、最初に仲良かった子の影響で、ちょっと3ヶ月、ものすごいストイックなビーガンをやってた、ビーガンダイエットをやってたんですけど、ビーガンダイエットとかだと特に、植物性プロテインっていうのをちゃんと取らないといけないんですけど、それがあんまりなくて、で、私、やってたのがサーカスだったので、体をすごく動かすじゃないですか。で、体をすごく動かして、プロテイン必要なのに、プロテインどこにもないやんっていうことが結構続きまして、で、ある3ヶ月の続いたんですけど、その最後の方には、なんか、毎週金曜日は土日がお休みだったので、サークルトレーニングっていう、円形で30秒ずつぐらい、例えば腹筋を30秒やって、で、次の30秒は腕立て伏せを30秒やる。で、その次の30秒は縄跳びをひたすらやって、その後の30秒は倒立をひたすらやるみたいな感じで、それで何回か、何週かするんですけど、で、それをやってたんです。で、毎週それが終わった後に食堂に行ったら、私、いつもビーガンだったのに、横にあったチキンの照り焼きばっかり見てたんですね。横にあったチキンの照り焼きと卵ばっかり見てて、で、これはちょっとやばいなと思って、普通食に戻しました。なので、今はビーガンではないです。大変だったことって言われると、本当に食事ですね。あともう一つあります。結構、デンマークというか、北欧出身の人は、みんな英語がすごく上手なんですけど、私の行ってた学校は、なぜかデンマーク人の子は、デンマーク人の子の中ではデンマーク語で喋るのはまあ当たり前だと思うんですけど、それが周りに外国人の生徒がいてもデンマーク語で喋り続けるんですね。で、日本と違ってなんか感じるとか推し量るとか空気を読むとかいう文化は全然ないので、自分から英語で喋ってくれないかって言わないと、まあ、変えてくれない感じなんですね。まあ、その聞いたところで変えてくれるんですけど、すぐにまたデンマーク語に戻るみたいなのがあって、で、それでロックダウンの前は結構デンマーク人の生徒とデンマーク語を喋れない外国人の生徒でなんかちょっとだけ溝がありましたね。なるほどなるほど。そんなこう溝があったりとか言葉が通じないとかっていう体験を通してでもなんか少し筋が通ってて、まあ、自分曲げないで生きてるなっていうのをすごく感じるんですけど、なんかホイスコーレの体験を、まあ、通してでも通してなくても構わないんですけど、愛さんの中でこう自分の中の生き方で筋通してる時のなんかその自分の中で決めてるルールとかなんかあります？筋を通してるって私考えたことなかったのであれなんですけど、決めてることやりたくないことはやらないことにしてます。おー、なるほどなるほど。それって日本、あとは、はいはいはい、どうぞ。いいですよいいですよ。あ、大丈夫ですか。あとは、あれですね、正直にいることを一番大事にしてて、自分の心にもそうですけど、うん、周りの人にも正直にいるようにしてます。それだけは守ろうって思ってます。なるほどなるほど。なんか、10分からちょっと Q&A タイムに行こうと思って、最後の質問しようと思ってるんですけど、はい、さっき自分らしくいることがすごい大事だっていうのをスライドでおっしゃってたじゃないですか。
で、なんか環境によっても変わってくるっていう話を多分ちょっと知ってたなと思っていて、じゃあ今、はい、そのどんな環境だったら愛さんにとって自分らしくいられるのか、どんな環境だったら、今はどんな環境にいるんですかっていうことをちょっと最後聞きたいなと思うんですよね。どういう環境だと自分らしくいれるのかっていうのは、その辺どのように考えますか？自分らしくいれる環境としては、基本的に英語と日本語どちら、なんか日本語だけじゃなくて英語でも日本語でも日常的にどちらも話せる環境にいてるのが自分の精神的にはすごくいいなと思います。その日本語だけだと、まあ、日本語の方が母国語なので、まず全然あの細かいことまで言えるんですけど、なんか日本語だと言えないこととかのもあるので、英語で話すっていうのも大事だなと思ってて、でその英語と日本語どちらでも話すっていうのと、あとはそうですね、あの最初にこのトークショーが始まる前にちょっとアキさんとも話してたんですけど、まあ、旅をするのもすごく大事だなと思ってて、旅をしながら旅をするっていう、旅をしたいなと思った時にできる環境にいてるっていうのもすごい大事だな、私にとって心地いいかなと思います。あとはそうですね、まあ、そんな感じですかね。今いてる環境はそのデンマークとちょっと似てて、ポルトガルの学校なんですけど、公用語がまあ大体スペイン語なんですね。なんでかっていうと、南アメリカ出身の子が多くて、みんなほとんどスペイン語で話すんです。で、あのスペイン語とポルトガル語って結構似てるので、あのスペイン語喋れなくてもポルトガル語を話せたら、あの言ってること分かるんです。なのでスペイン語で話してきた人に対してポルトガル語で返すみたいな会話が結構あるんですけど、あの授業も基本的にあのスペイン語かポルトガル語で、英語での授業もちょっぴりあるんですけど、で、あのほとんどの生徒が英語を話せるんですけど、英語を話せない子が中にはいてるので、でっていう理由でスペイン語とポルトガルの授業にほとんど流れてしまうことがあるんですけど、はい、最初来た時は私ポルトガル語全然話せなかったので、あの本当に語学は大変でした、ね、今はだいぶ分かってきたので少し楽になったんですけど、結構友達とかもスペイン語ポルトガル語でずっと話してて、あの私がいてもずっとスペイン語とポルトガル語で話してて、あの日本英語で話してねって頼んでも、その後の 3分ぐらいは英語で話が続くんですけど、結局やっぱりみんなスペイン語とかあのポルトガル、自分の、まあ、喋り慣れてる言葉の方が楽だって言ってそっちに行っちゃうんですね。それでなんか結構私一人だけクラス20人ぐらいいてるんですけど、スペイン語喋れないのが私とエリックっていうあのノルウェー出身の子なんですね。でもそのノルウェー出身のエリックはスペイン語を昔ちょっと勉強してたことがあるから、多分私よりは分かるんですよ。でそういう理由であの言葉が一人だけ分からない、本当に分からない状況にいるって、それは本当にちょっと大変、それがそうですね、大変なので、やっぱり、まあ、英語じゃなくてもいいんですけど、自分がコミュニケーションを取れる環境にいるのって大事かなと思います。なるほど、ありがとうございます。じゃあですね、最後、まあ、15分ほどですね、今度はちょっとチャットの方に来てるもの、あの、こちら注目しながらですね、最後皆さんから直接質問とかも取れる時間にしていくかなと思うんですけど、アンリさん、ありがとうございます。あのポルトガルでホームステイしてたっていうことなんですけど、これアンリさんの方から聞いていただいてもいいですか？なんかはい、そうですね、アイさんありがとうございます。すごい面白い話を聞かせてもらって。あ、本当ですか？よかったです。去年私もデンマーク行った後にポルトガルに行ってて、1年、そうですね、あの全部トータル合わせて1年ちょっとくらい行ってて、で帰ってきたみたいな感じだったんですけど、なんか そのこの質問のところに書いたのは、そのちょうどポルトガルにいた時にホームステイをしていて、でそのホームステイ先に一緒に滞在してたドイツ人の女の子もサーカスの学校に通っていたので、なんか、あ、そうなんですね。そうなんです。なのでなんかポルトガルってそういうサーカスの文化とかってあるのかな、その時は全然感じなかったんですけど、現地にいた時はなんか、なんでポルトガルに行こうと思ったのかとか、そのフォルケホイスコーレを経てどういうふうにこう自分の人生を選択していったのかっていうところにちょっと興味があるなと思って聞きました。分かりました。ポルトガー、ちなみになんですけど、あのホームステイ先のご友人があのサーカス学校に行かれてたのってポルトですかね？多分ポルトガルサーカス、ポルトですね。はい、あ、そうなんですね。
なるほどなる。そうですね、なんでポルトガルに来たかというと、私がデンマークに出たときに学校を探してたんですけど、行きたい学校がたまたまポルトガル語だったのと、デンマークやっぱり北欧なので、冬は雨めっちゃ降るし、まあ、そんなに寒くはなかったんですけど、私がいたところは。寒い、ちょっとあったかいところに行って、弾けてみたいなと思って、で、それと、あとポルトガルに学校があったのっていう理由で、ポルトガルに来ました。あとは、そうですね、ポルトガル語も勉強してみたかったんで、っていう理由でポルトガルを選びました。私が行った、私がそのデンマークに留学した理由としては、サーカスをやってみて、もし好きだったら本格的に続けたいから、別上の学校に進む準備をするために行ったんですね。なので、そこに行って、ちょっと基礎を上げて、で、学校何校か受験して、で、今受かったポルトガルの第一志望の学校にいてる感じです。ありがとうございます。アニさん、ありがとうございます。では、次の質問を。探していきますが、どこかな。あ、そうですね。あ、ゆいのさんからもらっています。ありがとうございます。これ歌を歌うこと、あ、歌についてなんですね。ゆのさんの方から何か面白かったら直接聞いていただいてもいいですか？あ、はい。なんか歌を歌うって話が何回か出てきたなと思っていたんですが、こうフォルケではこう歌を歌う機会っていうのが多いのか、まあ、それとも、愛さんが行ってらっしゃった学校が音楽の学校だからそういう機会が多かったのかっていうのがちょっと気になったのと、あとちょっと私自身が音楽的な背景がある人間なので、なんかそういうデンマークの音楽文化にちょっと興味があって、デンマークの人は音楽が好きなのかなっていうのがちょっと気になって質問してみました。はい。デンマークの人が音楽を好きなのかっていうのはちょっとわからないんですけど、まあ、音楽は多分好きな人はどこでもみんな好きだと思うんです。で、私が行ってた学校かだけかどうかわからないんですけど、渡航前に結構リサーチをしてた時に、何校かの学校でお昼ご飯終わった後に合唱みたいなのは結構ある学校は多いみたいですね。今ちょっと日本に置いてきちゃったんでないんですけど、デンマークのフォルケに入ると必ずその、フォルケハイスクールソングブックみたいなのもらって、で、それは自分の歌の本なので持って帰れるんです。で、毎日その中から1曲選んで、デンマーク語と、まあ、基本的にデンマーク語、英語の歌もちょっとあって、まあ、なぜか別の言葉の歌もあるんですけど、で、それをみんなで合唱する感じですね。あとは私の行ってた学校が声楽科があったんですので、最初の1週間は生徒同士が仲良くなるために結構クラスごとではなくて、みんなでいろんなクリエーションとか、あとはオリエンテーションとかをやったりするんですが、その時にたくさん歌は歌いました。なのであれですよね、ノースフォストーレに行かれるんですよね。はい。そこの学校がみんなで合唱をやってるかどうかはちょっと把握してないんですけど、結構多分ソングブックは必ずもらうので、歌を歌う機会はあるかなと思います。で、その時に多分もしピアノが弾ける方とかは、多分言ったら、全然ピアノを弾いたらみんな喜ぶと思いますし、あと、もし楽器とか何か演奏できるのであれば、それも一緒に参加したら楽しいんじゃないかなと思います。ありがとうございます。ありがとうございます。今、アニさんがね、シュッと、ソングブック出していただきましたけど、アニさん、ありがとうございます。そうですね、青いやつですね。ありがとうございます。ノーフェンスも歌いますね。歌いますか？やっぱり歌いますか？はい、あって、で、そこで、僕はドラムができるんですよ。で、僕、カホンができるので、カホンで、なんていうんですか、演奏する方に参加したりとかして、で、どんどんこんなやってたんですけど、だからきっと、ゆきのさんももし、ゆいのさんももし、なんか力があれば、逆にそれはなんかこうぜひ協力してよって言われるかもしれないですね。うん。間違いないです。何ができるの？ちなみに。いろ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 とか、ピアノとか管楽器とかいろいろ、はい。じゃ持っていくといいってことですよね。コミュニケーション取る上で。絶対持ってった方がいいです。絶対持ってった方がいいです。で、音楽室があって、
で、音楽室ありますよね。フォルケ音楽室結構ありますよね。あ、私の行ってた学校は、うん、ありました。バッチリ音楽科があったので。そうですよね、そうですよね。秋くんとこもありました。秋くん行ったところもありましたよね、音楽室で結構、多分。はい。僕、3校のフォルケホイスコールで3ヶ月ぐらい滞在と、あと8校ぐらい旅して回ったんですけど、全部ありました。めっちゃ行かれてるじゃないですか。めちゃくちゃありますよ、音楽。そうですよね。のところは、朝歌うところと、朝ごはんを食べた後にみんなでマストで参加しなきゃいけない学校が一つと、もう一つが朝ごはんの前に体を動かすためと起きなきゃいけないようにするために、そのみんなで集まって歌うっていうのと、あともう一つが歌いたい人が歌い始めたらそれに乗っかって歌いたい人は乗っかるけど、乗っからない人は歌わなくていいよみたいな、そういうパターンでした。なるほど、ありがとうございます。まあそんな感じで、なんか音楽室マストなんで、ユノさんぜひ音楽室に行って自分の相棒を見つけてください。わかりました。ありがとうございます。さあ、あとチャットの方はですね、これで一応質問も溜まってるの多分ないかな。僕とアキくんのコメントがある感じかなと思うんですけど、その他、あと画面がね、今クローズしている方で、もしお話できる方いらっしゃいましたら、ぜひ質問とか、もしあれば声だけでもいいかなと思いますけど、アンリさんやね、ユノさんお二人ももし聞いてみたいことがあれば。なんならアキくんももし何かあったらどうでしょう。僕はかなりあります。でも、僕が一個言っとくんで、もしもチャットにご興味ある方、打っていただけたら幸いです。その、はい、実際ボードゲームされた時に自分の人生観を話すみたいな場面があったっておっしゃってたじゃないですか。その中で、なんか心に残ってる、あ、この言葉いいなとか、あ、これって文化の違いなのかなって思うことってありましたか？文化の違い、うん、またはご自身の価値観の中で、あ、この言葉響くなって思われたもの。あれですね、そのお茶会で話してた話とかではないんですけど、なんか私なんかすごい今言われて、はい、今その話を聞いてちょっと思ったことが2つありまして、はい、1つは一つあれですね、脱毛についてですね。なんか結構向こうの子は色素が薄いので、腕の毛はそんなに何もしないんですけど、足の毛は剃ることを何もしないこと分かれてて、でなんか結構日本だとなんかみんな何ですかね、20代30代の女の子はみんななんか何らかの方法で結構脱毛処理とかしてると思うんですけど、向こうは結構おおらか でなんか人によって違うくて、である時私の友達の一人が言ってたのは、別にしたいからするのであって、なんかその自分がなんか恥ずかしいからとか、誰かみんながやってるからとか、なんか誰かに言われたからとか、そういう理由でするべきじゃないみたいなことを言ってて、あ、本当にそうだなって思いました。でそれが思い深いのことの一つ でもう一つが、私がビーガンやってた後に、そのビーガンから普通何でも食べる食事に戻った時に、そのビーガンの友達、そのこの影響を受けてビーガンになった友達と、あとはもう一人のその仲良かった子がグルテンが全然食べれない子なんで、その子はグルテンフリーのダイエットをしてるんですけど、その子とかに話してたら、影響を受けてビーガンになったので、もしかしたらそれでちょっと友情関係にひびとかが入るのかなって思ってちょっと聞いたら、まあ、結局は愛のチョイスだから自分のしたいようにすればいいよって言ってくれて、まあ何を言われても結局自分のしたいことをするっていうスタンスは結構大事なのかなと思いました。めちゃくちゃいいですね。なんかその日本ではなかなか話せないことだったと思うんですよ、その価値観の話とかって。実際にそのフォルケに行かれる前と後でその価値観を話す頻度が上がったりとかしましたか？あれですね、私友達が結構あれで、日本の友達が芸術家とか、あとは結構個性的な子が多くて、もともと渡航前から結構話してたんで、特にその辺は変わりはないかなと思います。なるほど。僕がそのフォルケを巡った中で、いろんな方々もちろんいろんな価値観を持ってていいと思うんですが、やはりそのデンマーク人で僕が一番感じたのが、自分が心を開いたら開いた分だけ返してくださる方々だなと思いました。でもやっぱりその価値観を人に伝えるっていうものってなかなか難しいじゃないですか、精神的にも技術的にも。それができて素晴らしいなと思います。そのいきなり日本国内でもされてて、
それをデンマークでもされてるのは素晴らしいなってすごい思います。ありがとうございます。もしもこのチャットにいらっしゃるかわからないんですが、そのフォルケに今後行かれようとされてる方に対してどのように、そうですかね、どのような精神的また物理的な準備が必要なのか、ちょっともしも提供していただければ嬉しいなと思います。物理的、そうです、精神的、精神的なもそうですね。物理的なことから言うと、大きいものは難しいと思うんですけど、お気に入りのものを何か一つ持っていったら、向こうでも落ち着くのかなと思います。なんかぬいぐるみとか何でもいいんですけど、結構大事かなと思います。で、精神的なことだと、私の場合は結構その前の年に、デンマークに留学する前の年に、同じ年なんですけど、イギリスに留学してたので、まあ、英語はちょっと大丈夫かなと思って自信満々で行ったんですけど、デンマーク人の子ものすごく喋れるので、なんかあんまり英語とかその語学に関しては気負わずに行って、本当になんて言うんですか、喋ってる間に、多分フォルケにいてる間にものすごく毎日英語で喋るので上達すると思うんです。なので語学に関してもしその心配されてる方とか結構いらっしゃると思うんです。なんか私もフォルケのフェイスブックグループとかを見てると結構そういう質問が多いんですけど、私は基本的にまあ自己紹介ができて、自己紹介ができて、まあ、自分の思ってることを言えたらもう言っちゃった方がいいのかなと思います。語学は練習してるうちに上手になるので。そうですね。あとは、まあ、でですね、思ってることを言うのは多分難しい場面もあると思うんですけど、その思ってることがちゃんと言えるような友達を見つけられたらいいのかなと、無友達というか、そういう思ってることがこの人たちになら言いたい、この人たちにだったら言えるっていう環境をなんかそこで作っていけたらいいんじゃないかなと思います。めちゃくちゃその親身なご回答でめちゃくちゃ心温まりました。ちょっと抽象的かもしれないんですが、いやいやいや、けど本当に僕もそう思います。全部全てにおいてやっぱお気に入りのものがあると、それ何ってところから友達始まります。それを好きなものだからこそ自分のエピソードもあるじゃないですか。そのエピソードの中で自分の価値観を人にお伝えすることができたりだとか、で実際にフォルケの場がもうこれは経験していただいたら分かるのかなって思うんですけど、なんかみんな違ってそれでいいんだよみたいな、なんか日本でいた時のこうあるべきみたいなものではなく、自分自身の選択で自分自身の人生を作っていかなきゃいけないよねっていう、ちょっとまあプレッシャーでもあると思うんですが、それもそれで、でもその中で自分の価値観が分かってると分かってないだと、選択をする時のその選び方ってものも変わってくると思うので、なので今おっしゃったことすべて、なんかフォルケらしいなって、また2ヶ月前までデンマークのフォルケにいたんですが、なんかいいなって、また戻りたいなって思いました。私もまた別の学校行きたいです。そうですよね。僕も行きたいです。本当に。ありがとうございます。そうですね。時間的にはラストクエスチョンくらいかななんて思っていますが、どうでしょう。何かあればぜひ、まあでもユニノさんとかもね、アンジさんとかももしよかったらもう一個ぐらい質問していただいても大丈夫ですか。なければそうだな、最後はアイさんに僕から質問しようかな、どうでしょうかな皆さん。あ、ぜひぜひ。そうするとですね、ホイス、じゃあ僕からいきますよ。じゃあホイスコーレに、もしホイスコーレに行ったことによって自分、前の自分と今の自分と大きく変わった点は何ですか。大きく変わった点、大きく変わった点、はい、そうですね。そうですね、物理的なことだと、まあ、その身体能力が上がったっていうと筋肉ついたみたいなそうですね、まあ、でもサーカスって結構華やかに見えるんですけど、実際はその筋肉をつけるというか練習もすごいするの で結局そのこれはフォルケに関することではないんですけど、なんか体を動かすのってすごいフラストレーションも感じるんですね。だからなんでこれができないんだろうみたいなのがあるんで、なんかそのできることできないことが多い中で、できることがで泣いたり怒ったりとかしながらなんかできるようになっていくっていうので、多分自信とかもついていくと思うんです、まあ、そういう意味でその筋力がただついただけではなくて、筋肉に付随してそういう感情も
って、少し強くなったのかなって思います。で、もう一つ大きく変わったことは、まあ、英語がもっと流暢になった感じですね。そうですね。なるほど。割とじゃあ、なんかこう能力的なものがかなり格段的に上がってるって感じ。いや、そうですね。あとは、あれですね、友達が、大事な友達が増えたので、なんか大切な話をしたいなっていう人が増えた感じです。ああ。でもこれも能力ですか？なんか能力的なもの、能力とか、物理的なことばっかりですね。なるほど。マインド的にはどうですか？マインド的にはそうですね。なんか、フォルケに行く前、た時の理由としては、なんかサーカスをやってそれを職業にしてなんか一生食っていくぞみたいな感じだったんですけど、 でも今は起業もしてるので、日本に帰国するのでサーカスをプロフェッションですかね、職業として今のところすぐに続けることはないと思うんですけど、なんか、まあ、やりたいことがたくさんあっていろいろ挑戦してもいいんじゃないかなっていう感じのマインドにはなりました。なんか昔は何か一つのことをずっとやり続けるのがいいんだみたいな感じで思ってたんですけど、何をやっててもいいんだなっていうふうに思いました。なんかそれはデンマークに行っていろんなことに挑戦したからっていうのもあるのかなと思います。なるほど。なんかこうじゃあ以前と今だとちょっと柔軟性みたいな、自分のキャパみたいなものが、そうですね、キャパは上がったかなと思います。わかりました。ありがとうございました。それではですね、8時半お時間になったので一度クロージングとさせていただきたいと思います。皆さん今日改めまして、ゲストのアイさんにですね大きな拍手をお願いします。ありがとうございます。はい。それでは、アイさん、Facebook とか何かここでもしリンク共有するものあったら、ぜひ。あ、本当ですか？今、ここで送っちゃっても大丈夫ですか？もちろん、もちろん。ですね、Facebook が、ちょっとお待ちください。Facebook のアドレスが、多分あれですよね、このイベントページにタグ付けしていただいてると思うので、そちらからもしよろしければ。飛んでいただけたらなと思うんですが、それでも大丈夫ですかね。ちょっと今すぐにアドレスが出てこないので。OK、ちょっと待ってくださいね。せっかくなんで。もし、でも皆さん多分 Facebook から飛んできてるので、もしそうですね、愛さんとコンタクト取りたいとか、設計の、なんかありました？今、皆さんにお送りしました。あ、これすいません。ものすごい自分の会社の宣伝なんですけど、ウェブサイトを作ったので、よかったらっていうのでお送りしてます。ありがとうございます。ぜひ、フォーセカンズですね、石鹸とか、あと愛さん自身の取り組み、興味がある方いらっしゃいましたら、Facebook とか、あとこちらのリンクの方からですね、ぜひアクセスして、コンタクト取ってみてください。では、本日の You は何しにホルケホイスコーレということで、ありがとうございます。イベントの方ですね、終了とさせていただきます。本日、ご参加いただき、ありがとうございました。またよろしくお願いします。ありがとうございます。ありがとうございました。